自己紹介をお願いします。はい、本日の自己紹介をさせていただきどうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はユダ・アディ・サポトラと申します。ユダと呼ばれています。年齢は18歳です。インドネシアの中部ジャワのスラケン市に住んでいます。家族は4人います。両親と兄と私です。趣味はサッカーをすることです。日本へ行く目的は日本で働きたくて、日本人の働き方を学びたくて、家族の経済を手伝うためにお金を稼ぎたいです。一生懸命頑張りたいと思いますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。生年月日を教えてください。私の生年月日は2000の6月の2日に生まれました。そうですね。身長と体長を教えてください。私の身長は約65センチメートルです。私の体重は55キログラムです。以上です。長所と短所を教えてください。私の長所は時間を守って諦めない人です。私の短所は新しい人に会うときちょっと緊張します。でもよく会うとき緊張しません。そうですね。今、何を仕事していますか？今は仕事していません。でも日本語学校で日本語を勉強しています。家族のについて教えてください。私の家族は4人います。父と母と兄と私です。お父さんはおいくつですか？父は今47歳です。お父さんの仕事は何ですか？父の仕事は米の農家です。お父さんの仕事に手伝ったことがありますか？はい、手伝ったことがあります。何か？田んぼで米を植えて手伝ったことがあります。最近いつ手伝っていますか？最近は先週の日曜日です。重いものを運びますか？はい、重いものを運びます。何キロですか？20キロ20回です。そうですね。大きい病気や怪我したことがありますか？いえ、私は大きい病気や怪我したことがありません。入れ墨がありますか？いえ、私は入れ墨がありません。入れ墨は何ですか？入れ墨は体に絵があります。タバコを吸いますか？いえ、私はタバコを吸いません。そうですね。はい、そうです。お酒を飲みますか？はい。いえ、私はお酒を飲みません。イスラム教ですからお酒を飲みません。1ヶ月にいくら料理が欲しいですか1ヶ月に、給料は15万円くらい欲しいです。その止まったお金は何を使いますか？その給料は1ヶ月に、5万円は貯金して、5万円は両親に貯金して、5万円は日本の生活に使います。1年間でどれくらい貯金したいですか1年間では、60万円くらい貯金したいです。5年間でどれくらい貯金したいですか5年間では300万円くらい貯金したいです。止まったお金はどうしますかたまったお金は200万円はジャンのレストランを建てたいです。200万円は貯金したいです。以上です。そうですね。外国人と一緒に勉強したり、仕事したりしたことがありますかいえ、したことがありません。あなたは豚肉を食べますかいえ、私は豚肉を食べません。日本人や他の人はすみません。豚肉を食べているとき、あなたはどうしますか私と関係がありませんから、それは大丈夫です。そうですね。あなたは飲食料品のすみません。あなたは飲食料品製造業の仕事の経験がありますか
はいあります。私は去年の6月から7月までシャハンのレストランで働いたことがあります。仕事は、お客様に注文を届けて、皿を洗って職場を掃除します。時々、シェフに手伝います。例えば、saya肉を切ります。以上です。給料はいくらですか？1ヶ月には、2万円くらいもらいました。仕事はどうですか？仕事は、楽しいです。友達と新しい経験ができます。はい、以上です。そうですね。今日の面接が終わりです。どうもありがとうございまはい、す。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いし失礼しまます。す。